はい、じゃあ仕上げのブローします。まあ6人とか7人乗れないとダメだよね。うちの旦那さんがやっぱりそういうのがいいなとか言うから、はい、みんなの自分家を買うのにお父さんがいいんだよ。まあそうだよね。そういう大きくのがいいとかっていう言い始めるって思って、まあ男たちってはそうかもしれないね。うん、別にね、まあ自分一人でもいるにはさ、小さくてたまらないもんね、うん、やっぱり子供がいるとかね、大家族の人はそうね、子供がいるから、そういう時ってやっぱり2台で動かなくなるんだから。あ、そうだよね。あ、そういうふうだ。でっかい車に乗ってきたから。